今日はね、お暑い中亀戸梅屋敷にお越しいただきまして誠にありがとうございます。でもなんか皆様が来ていただいたおかげで少しね風もあって昨日とかよりはちょっとマシかなっていう感じでございます。今日はねこちらで納涼といかないちょっとまだね暑い最中ではございますが少し涼を感じていただきたく、梅屋敷納涼踊りご覧いただきたいと思います。次の曲もですね、こういった芸者姿にすごく合っている曲、こちらでね、そういった和文化感じていただきたいと思います。お座敷でもよく回れる舞、やっこさん、やっこさんでございます。
んでいただきたいと活動しております。舞踊集団みおのやと申します。どうぞお見知りおきのほどよろしくお願いいたします。私が一応ね、偉そうに代表の織井と申します。はい、そしてすいません、じゃあ私南と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はい、そしたらね、いろいろなこう場所で日本舞踊をご覧いただいて、皆様にね、和の文化楽しんでいただいておりますが、今この2曲はもう古典的な、本当に昔からある曲をご覧いただきました。でね、あといろんな曲でね、踊らせていただきます。というのは、例えば若い子が見てても楽しめる曲だったり、あとはですね、あまりこう日本の舞踊好きじゃないよっていう方でも、あ、この曲だったら知ってるとか、いろんな曲でね、踊って少しでも楽しんでいただけるようにちょっと工夫をしてるんですね。例えば外国人のお客様が多い時は、たまにはジャズで踊ってみたりとか、そういったこともやります。で、会いましてゲームをします。皆さん後でね、体験読みますからね、よくゲームの内容見といてくださいね。まずここに袴がある時、袴があるときは手でタッチです。これ順番にいきます。手でタッチです。これはいつ取ってもいいです。ある間はずっと手でタッチ、順番、私一回取ってみますよ。取ってない、手拭いの時はグーです。で、戻してもいいし戻さなくてもいい。これはね、作戦ですかね。あ、戻したと思ったら戻さなかった、グーです。戻してみますよ。これをね、どんどん続けていきます。ある時はパーで、ある時はパーで、いつ取ってもいいです。あ、ないからグーです。はい、あります、パーです。これをですね、どんどん続けていくんですよ。これ見てると簡単に思いますけど、テンポアップしていきますからね、リズムに沿ってね、ちょっとやってみましょうか。みなみちゃん、ちょっと軽く、じゃあ大田がね、こんぴらふねふねって四国の民謡に合わせてね、やっていきます。やわれば四国の、あー、今お兄さんパーで置いちゃいました。ここ、ね、グーでやらなきゃいけないんです。そうなんです。そうするとお兄さんの負けというふうになってしまいます。はい、おかちゃん、ぜひお願いいたします。最初はやっぱりね、ルールが知ってる人と戦うとね、お客様も見てて分かりよいと思いますので、おかちゃん、こちらからちょっと脱いでいただいて、脱いでいただいて、はい、ありがとうございます。いきますよ、せーの。こんぴらふねふね、おいてにほったけってシュラシュッシュシュッ、こんなに速いさすがですよ。こんな速いテンポでついていける人いませんからね。だからどんどんテンポアップするんですよ。こんなにテンポアップするまで、おかちゃん、おかちゃんぐらいテンポアップするまで。素晴らしい。プロと一緒。げんちゃん、ありがとうございました。お菓子もらってね。ありがとうございます。これ決めさせて、コンピラフネフネ、おいてにほっかけてシュラシュッシュシュ、あ、そうです。回れば四国の三州、中の通り突っ散歩、コンピラ大五円、一度回ればコンピラフネフネ、おいてにほっかけてシュラシュッシュシュ。Yeah.
Woo!